じゃあ悲しい、暗いニュースが多かったかなと思います。お祭りでよさこいで元気にできるか、今年のテーマ藤原ビッグバン、よさこいでお祭りで日本を元気と歌ってはいますが、本当にお祭りでよさこいで元気にできるのか正直わからないところもあります。だけどこの4分半で今ここにいる皆様の笑顔が見れるのではないか、一瞬でも元気になった、もしかしたら明日辛い日々が待ってるかもしれないんですけれども、また頑張ろうって思えるような演舞を大学から一同でしたいと思います。皆様と一緒にこの4分半楽しみたいと思います。全力でこの会場元気にしたいと思います。よろしくお願いします。少々お待ちください。Yeah!
では皆様、お手を拝借。ありがとうございました。それでは舞神楽の皆さん、ありがとうございました。会場の皆様、今一度大きな拍手をありがとう。